遥か昔、人も獣もあやかしも神も共に暮らしていた。もちろん戦いもあれば憎しみや差別もあった。しかし、互いに助け合い、高度な文明を築いたこともあった。やがて、人の力が肥大してくると、伝染病があれば獣を討伐し、不幸があればあやかしを討伐するようになった。争いの、そして政治を牛耳るきっかけとして神を利用した。神々は呆れ果てて天井へと帰っていった。良識ある獣やあやかしは人の姿に変化することで生きる術を学んだ。そうでない者は人を恨み、悪さをするようになった。人と人でない者に分けられ、人でない者は徹底的に排除されていった。いつしか人は人と人でない者が共に生きた時代があったことを忘れてしまった。獣もあやかしも人として過ごしているうちに自分が人でないものであることも忘れていった。こうして時は過ぎていった。